なかなか粋なことやるじゃねえか、メレンもよ。あんなシルバーバックみたいな客の前で踊んなきゃなんないのね。ディオネー、何もう出番？私も散歩中。それより今日頑張ろうね。ずいぶんやる気ね。ロキの酒癖の悪さのおかげでこんな面倒ごと押し付けられたっていうのに。まあそれはいつものことだし。あ、いい匂い。お肉かな。ちょっと見てくるね。あ、ちょっと。まだもう少し時間はありますから大丈夫ですよ。あ、そう。ヒルテ氏、今回はメレンの観光誘致にご協力いただいて本当にありがとうございます。断れないでしょう。ロキの尻拭いだけじゃなくてギルドからミッションの軽減までつけて要請されたんじゃ。にしてもなんで私たちなのよ。ああ、そちらにつきましては。メレンから催し用の衣装が送られてきたよ。こういうことには手際がいいんだから、ギルド支部って。あれ、どうしたの、ミッション。衣装の寸法が女性用2着っていうのは連絡通りなんだけど、寸法が全然違うとか。それだと適任者探すのに苦労しそうだな。いや、背格好は同じくらいなの。ただ胸のマッチがね、ボーンとぺったんこ。メッセージに多種多様な神々の趣味に対応するため巨乳と貧乳求むって。ギルドも大変ね、神々に振り回されて。恐縮です。舞台の準備にはもう少しかかりますので、こちらで待機していてください。わかったわ。残念、お肉まだ焼けてないんだって。舞台終わったら食べに行こう。ほんと気楽ね、あんたは。あ、そうだ、今のうちに踊りの最終確認しない？別に必要ないでしょ。どうかした？なんか機嫌悪くない？見せ物になるのは嫌なのよ。テルスキュラを思い出して。ティオネ。何より、どうして団長以外の男の前で媚びを売らなきゃいけないわけ？で、そっちが本命か。別に媚びを売るんじゃなくて、男の人たちが喜ぶように脱がない程度に色っぽく踊るだけでしょ。一回引き受けたからにはとやかく言っちゃダメだって。わかってるわよ。やあ、出番はまだかい？団長、どうして？君がこの催しのチラシを執務室に置いたんじゃないのかい？いえ、団長、こういう催しには興味ないと思ってましたし、メレンも遠いですし、最近お忙しそうでしたから。雑務も一段落ついたからね。ギルドもファミリアにお願いしているせいか、団員の様子を見に行きたいって言ったら割と簡単に外出許可をくれたよ。それとも僕が来ちゃ迷惑だったかな。え、いえ、とんでもありません。もう団長以外の客なんて追い出したいくらいです。それはまずいでしょう。じゃあ僕は客席から見させてもらうから。あ、最前列の特等席をご用意しますね。でも先客がいるようだけど。大丈夫です、どこの誰だか知りませんが客席から叩き出します。それじゃあギルドやメレンの人たちに迷惑をかけてしまうよ。でも
その近く、空いてる席で見てるから。あ、わかりました。一番見やすい中央の席にどうぞ。そこにはもう座ってる客がいるようだけど。え？ああ、シルバーバック似の男ですね。すぐにどかしますから。いや、大丈夫だから。でも。君のおすすめということなら、その近くに座るよ。それでいいだろう。はい。ティオナも頑張ってくれ。第1級冒険者の演武。いや、剣舞なら、見応えもあるだろうしね。うん、任せといて。しゃあ、本気出すわよ。ティオナ、ちょっとでも失敗したら許さないからね。ちょっと準備はまだ？さっさと始めるわよ。団長をお待たせするわけにいかないでしょ。急にあそこまで変わってしまうんですね。うん、すっごいでしょ。え、それじゃあディムナ氏はあなたが？へへ。さ、私も気合い入れていくか。